おはようございます。週末得するテレビラッキー。さあ土曜日のこの時間にお引っ越しして2回目の放送です。はい、週末得する旬な情報を生放送でお伝えしていきます。今高山いいお天気でした ね明日明後日、高山祭りですもんね、はい、今日もこのメンバーで元気いっぱいお送りしてまいります。さあ土曜日になって初めてですか、篠田先生。そうです、ね、よろしくお願いします。こちらこそ忙しそうですね。そうですね、まあ、ありがたいと思って一生懸命働いてます。何よりでございます、はいはい、篠田先生なんですけど、アディーレ法律事務所の弁護士の先生で、ラッキーで身近な法律相談に答えてくださるコーナーもあるんですが、はい、もうコマーシャルでもおなじみですよね、はい、先生。そうなんです、ご相談ください。これです、これです、これです、ね、これです、はい、このコマーシャル。12人生きてる方じゃないですよね。あ、違う、そっちです、時々間違われる。さらに今日はですね、素敵なゲストの方もお呼びしております。実力派アーティスト木村雄三さんでございます。おはようございます。ようこそ。おはようございます。まあスラッとしてイケメンですね。モデルさんかと思いましたけど、はい、で木村さんなんですが、神奈川県出身のシンガーソングライターで、はい、去年9月にリリースしたミニアルバムがラジオや雑誌で取り上げられまして、一躍話題になられたということで、今大注目の新人アーティストなんです。ちなみにですよ、はい、お父さんは、あの歌手の鳥羽一郎さん。お世話になってます。こちらこそお世話になってます。でもこの地方ではね、もう鳥羽一郎さん。さあ、そして今日もツイッター来てますよ。ラッキー始まった。そうそうそう、始まりました。始まりました。確かに始まりましたよ、はいはい、皆さん実はですね、はい、この上に出てるのは今視聴者の皆さんがリアルタイムでつぶやいたツイッターが表示されているんです。質問来るかもしれません。さらにですね、この曲にぴったりな桜の写真も募集しているんです。今日も届いてますか。来ました。高山ですね、はい、高山市が独自に標高木として開花を観察している中町たもとにある桜です。はい、幹付近は開花してましたが、ここ数日の冷え込みで開花は進んでいない様子です。ぐっと進むでしょ。そうですね、明日の高山祭りまでもう少しね咲いてほしいですね、はい、さあ続いてこちらは四日市の北西中央公園ですね、次女と言っていました。ちょっとちらっと映ってますね。しだれ桜ね。はい、これも綺麗に咲いていましたね。可愛い子がいるぞ。ね、いましたね、はい、続いてはこちら、トヨタ瀬戸と岸に接する三国山周辺。ほうほう、まだまだ綺麗に、ね、咲いていますよね。名残惜しいから頑張ってますって表現です ね。あ、これは岩手県。岩手県って教授さん、これからですね多分。はい、まあ、高山っぽい感じなんですが、少しこちら寒いということですね、うん、そうですかね、はい、でこれ事前に募集した桜なんですが、今からでも募集いたします、はい、どこの桜かつぶやいてツイートしてください、はい、そうですね、番組への感想もリアルタイムで募集しています。必ずハッシュタグラッキー CTV をつけてくださいね。はい、このハッシュタグがですね、この番組宛てのツイートだという目印になります。その目印をもとにこうやって画面に表示しますので、必ずつけてください。もう生放送ならではのこう視聴者と私たちのこの一体感を楽しんでいただきたいと思います。ね、木村さん、どんどん質問したってください。そうですね、はい、お待ちしております。さて番組ではメインとなる特集企画、毎週週替わりでお届けしてるんですね、ビートル。はい、こちらですね、はい、ご覧のように5つの企画を週替わりでお届けしています。お引越し第1回目の先週は、こちらですね、はい、京次さんと前田さんが生放送中に本気で料理対決をするというガチ生料理バトルをしまして、京次さんが見事勝利を収めました。まあ、勝利というかね、本当はね、本当はまいちゃんに勝ってもらった方がいいんだよ。ちょっと余計平和のために。余計気がすぎますから。いや、もう進行になんか滞りが来そうだね。頑張ります、今日も頑張ります。さあ、そしてですね、お引越し第2回目の今日は京次さん、こちらです。はい、そうなんです、私の散歩旅ということでありましてね、南はね屋久島、北は北海道まで行くんです。あ、海外も行くんですよ。で、いつどこに行くか内緒なもんですから、いつもパスポートを持って持ち歩いてるんです、私は。今日は土曜日ですから、皆さんね、はい、おくすのぎのひととき、ゆっくりとご覧いただきましょうか。素敵な映像でしたね。いいとこだね、改めて見て。いかがですか。いやー、もう非常にお腹減りましたね。お腹減りました。まだ中でね、鳥羽一郎の中山道がいつ流れるのかって。ごめんなさい、
BGM ね。お父さんの曲。ちゃんとお父さんのこと考えてるんだよ。だってさっきツイッターでね、はい、親を連れてきたいってありましたしね。ね、親子でね。もう先生どうでした？いや私実は中学の修学旅行がこちらだったんですよ。で当時あのセーラー服で五平餅とか食べてましたけど、大人になってみると全然違うんですね。感じ方がなんか風景見てるだけでもずっと幸せな気持ちになれそうですよね。私も忘れてたんですけど遠足で行ってました。高校時代小崎目崎に行ったんですけど全然忘れてて、今あ懐かしいって青春がフレッシュバック。こんな若い方に懐かしいって言われました。もう一度行きたいですね。そうだね、はい、改めて皆さんね、これから本当にいい季節ですからね、お出かけになってみてはいかがでしょうかね。さあまたツイッターで桜届いてますでしょうか。あ、おはようなぎそ、おぉおぉおぉ、妻御宿の寺下の桜です。すごいね、はい、満開を少しだけ過ぎましたが土日はまだ楽しめそうです ね、 そうですか。もう今ね VTR に出てきたところ、あ、今度は反対方向から撮った写真だそうです。すっごい嬉しい、ありがとうございます。気になりそうですね。そうそう、どこ切り取っても絵はがきですよこれ、はい、あらららら、こちらは観光案内所前の桜だそうですよ、妻御宿の、はい、もう行くっきゃないよみんな、ね、まだまだ綺麗に咲いているようです。だから明るいね、明るい昼間歩いて、そしてまた夜の風情もぜひ楽しんでいただきたいと思います。日本に生まれてよかったなと思うはずです。これは馬込塾の近くですね。あ、道沿いに咲く桜、馬込ののどかな畑の風景とともにということで、いいね、あ、これも馬込塾近くですね。あ、なるほど、は素敵です。BGM いろいろ、あの舞桜も忘れずにですね、お聞きいただきながら散歩してみてはいかがでしょうか。まだまだ桜のお写真募集しています。どこの桜かつぶやいてください。必ずハッシュタグラッキー CTV をお忘れなく。さあこの後は今大注目リアルバービー人形が登場します。うん、かわいい。教授さん、前田さん、はい、今ですね、中高生の間でファッションリーダーとして大注目されているモデルさんがいるんです。あ、そう、ここからちょっと私に仕切らせてください。ぜひお願いします。ということでご紹介しましょう、ダコタローズさんです。お人形さん、いや全然バービー人形って言われてるんです。本当にもお人形さんスタイルが良くて、ありがとうございます。はじめまして。日本語？日本語？日本語大丈夫です。とっても日本語お上手なんですよね。あ、全然ありがとうございます。はい、どうぞ座ってください。ありがとう。うわ、足長。そうなんですよ。すぐ来てるし。大注目のモデルさんなんですがご紹介しますね。彼女はフロリダ出身で17歳アメリカ人なんですけれども、なぜ彼女が日本でそんなに注目話題になっているかはこちらの動画で注目されたからなんです。今回のビデオ何か日本語を話すって。今日のヘアスタイルは少し猫耳見るんだからすっごくかっこいいと思う。このように自分のヘアメイクやファッションなどを日本語解説付きで動画サイトにアップしたのがきっかけなんです。現在再生回数が累計3500万回を超えるほどの人気で、日本はもちろん世界中から問い合わせが殺到しているんです。アメリカから数多くのオファーがあったものの、活動の拠点を日本に移し1年前に来日しました。現在数々の雑誌のモデルはもちろん東京ガールズコレクションで名古屋でもお披露目しました。今松若翼さんのプロデュースのコスメブランドのモデルになるなど仕事の幅もどんどん増えている今注目の彼女、それがダコタローズさんなんです。全一でお人形さんなのって今のツイッター見てるんですよね。で自分で、ね、髪やったり、うん、ファッション考えたりとか、はい、全部、はい、全部自分でやります。17歳です。そうだよね。で1年前に来てこんだけ日本語喋ることができて、はい、ファッションリーダーになるよこれは。ありがとう。私もファッションのこといろいろ聞きたいんですけど今日のファッションのポイントは何ですか。はい、私ロリータ系の服が好きなので多分ブラウスはポイントと思います。黒のフリフリがついてるんですね。はい、そうです。みんな多分私の一番好きな色はピンクと思いますけど黒と白は一番好きです。黒と白が一番好きなんですね。はい、そうですね。でもなんかピンクの可愛いイメージがありますけどね。そうだよね。そうですよね。そうだよね。普段どんなお洋服着てるんですか。普段はちょっと可愛いものとちょっとかっこいいものが好きです。はい、
お洋服どこで買うんですか？どこで、多分ネットが一番いいと思います。ネットで買うんですね。ネットネットで買うの？はい、だってヘルジョクとか渋谷とか結構高いんですよ。私安いものが好きです。そこは私も共通だな。だけど原宿とか歩いたら大変だよ、囲まれちゃって。最近大変です。あ、そうでしょ、大変ですよ、やっぱり。はい、1年前全然大丈夫です。そうなんです。でもなんで日本で活動されることになったんですか？ネットで昔々いろんな可愛い日本人女の子がいろんな可愛い服を着てて、あ、これ欲しいなと思ったからネットで調べたら全部見つけました。すごい。だから日本はどこでそんな風に上手になったの？あ、13歳の時から毎日日本のドラマを見てて。あ、ドラマ。はい、そうです。それだけ。うわ、すごいな。で、なんとなく日本語を覚えました。なんとなくって十分だ。それなんとなく、はい、単独喋ったことがある、ね。さて、ダコタさんの将来の目標は何ですか？それは自分の服のバンドを欲しいです。うわ、いいな、ダコタさんの。男の服も作りたいです。あ、本当？メンズの服も。ファッション全体に興味があるんだね、はい、そしたら。はい、興味あります。あの、女優さんとか歌手とか、はい、そういう声かかってくる。デザインとかできます、うん、あの、女優さんとか歌手になろうとかそういうことはない？うん、はい。はい、OK ですね。いいですね。ツイッターも来てますね。かわいい。あ、声もかわいい。声もかわいい。だから歌詞、シンガーいいじゃない。いやいやいや、歌はダメですよね。いやいや、私下手です。いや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 、実はですね、ダコタさん、日本語でツイッターもされているんですよ。え、日本語で？日本語で。え、アメリカ人ですよね？そう、アメリカ人です。すごいな。可愛いからファンになっちゃってツイッターも来てるぐらいだし。いやー、だってファンと話したいから日本語で書いた方がいいと思います。その通りです。言葉なんだ。ほら、日本語上手ってね、ツイッター来てるもの。すごい。そうなんだ。はい、そんなですね、そんなダコタローズさんが現在松坂屋のヤングカジュアルのファッションフロア、ね、ウフフガールズのキャンペーンガールをしていて、そのイベントが名古屋でもあるんですよね。はい、5月の12日に。松坂屋名古屋店にする、はい、名古屋店でイベント、すいません、会えるかもしれません。会えたことさんに、ね、これからももう目が離せません。ね、すごい、はい、そんな中高生のファッションリーダーとして注目のダコタさんなんですが、同じく中高生に今話題のドリンクがあるんです。それがこちらです。ママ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 の天然水だよ。はい、これこれ。かわいいです。目指してもいいね。負けてないよ。そしてこちらが新しくリニューアルした桃の天然水です。はい、これですね。で、3種類ありまして、はい、じゃあ桃天を京次さんで、桃天、はい、スパークリングはリカちゃん、そして今回新登場のライトはダコタさん、じゃあ飲んでみてください。桃の天然水ですね、はい、桃天、はい、桃の天然水いただきます。昔からあるシリーズなんですけど、うん、新しくね、うまっ、うまい、これうまい。リアルな感想が出ましたけどもね、うまい、美味しいです。美味しいです。京次さんもうびっくりしちゃって。どこのおっさんかいな。すいません。いいね、このギャップ、ねね、どうですか、やっぱ後味とか。後味すっきり、私の炭酸なんですけど、うん、飲みやすいです。ねえ、すっきりしてお、もうね、うまいな、これ。ゴルフの時いいな、私。あ、かもしれない。スコアアップにつながるかどうか別です。で、ね、甘さ控えめで後味すっきりということなんですけれども、うんうん、田さん、うまいってやりましたけど、うまいよね。うまいよね。なんか飲むとって感じ。あ、なんでそんなに笑う。いや、もう可愛い、可愛いって思う。もう飲んだ。で、そんな田さんの大満足な桃天の水なんですけど、実は凍結対応ボトルになっていまして、凍結、はい、これを凍らせて部屋に 2,3 時間置いて半分ぐらい溶けたものを今配りました。冷たい。そう、これをじゃあ今からよくシェイクしてください。どうぞ。シェイクシェイクシェイク、シェイク、はい、この袋が慣れてる間しっかりシェイク、しっかりシェイク、そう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 、ちょっと半分溶けた感じでシェイクすると美味しくなるんですよ。もっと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 、頑張れ頑張れ頑張れ。ドッキュー、はい、OK です。 OK です。 OK ですか。実はですね、こうシェイクした後の中身はこんな風にシャーベット状になってるんですよ。こちらほら、そう、シャリシャリした食感、ね、すごい。じゃあ皆さん飲んでみてください。
うわー、もうシャリシャリ。もうこれからね、暖かくなってくるといいですよね。どうです冷たい、気持ちいい。だってもうすぐ結構暑くなるね、うんシャリシャリしてますね。これから暑くなる時期がいいよね。そうシャリシャリねえ、あどうです、けどあシェイクが足りなかったかもしれない、そうじゃシェイク、夏にぴったりね、これからの時期にぴったりですよね、持ってきたいかもしれないそうそう、これで皆さんお好みでシェイクして飲んでみてくださいはい、いただきましたか、高田さん飲んで思わずもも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 もドッキューンってなりますよね。はい、ドッキューンしました。ありがとうございます今日はですね、せっかくなんでもう一つ、もう一つ僕が日本語の早口言葉を言おうかなと思います、どういうチャレンジだ、いきますよ、すもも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 のうち、ももすもも、言えなかった、覚えてないじゃん、ね、この後は篠田先生の法律相談です。ニュースリカゴ、こんにちは。今週も始まりましたニュースリカコのお時間です。私ニュースキャスターのリカコヒラータです。今日も皆さんにためになる驚き桃の木八代秋な最新情報をお伝えします。それではまず最初のニュースです。働く女性に嬉しいドリンクがコンビニで発売され今話題を呼んでいます。最近お肌が気になる前田記者のリポートです。はい、今朝はしっかりとお手入れしてきました。働く女性代表の前田です。そのドリンクというのがこちらです。富士フィルムから発売されたビューティーファイターです。このビューティーファイターは美容成分とエナジー成分がたくさん入った素敵なドリンクです。吸収の良い低分子ピュアコラーゲンを富士フィルムの独自の吸収のエナジー成分に配合、ミックスフルーツ味をベースに隠し味の唐辛子エキスがピリッと効いてとっても飲みやすいということなんです。では試してみます。あ、確かにとってもフルーティーですちなみに富士フィルムが20代から30代の女性に調査を行った結果なんですが、96% の女性が日常生活に疲れを感じ、半数以上が同時に肌荒れやニキビを気にしていることが分かったということです。以上現場から前田がお伝えしました。失礼しましたそれでは続いてのニュースです。花とグルメの公園デンパークで驚き桃の木八代秋なフェスティバルが開催中です。ビトル記者がお伝えします。はいはい、今デンパークではフラワーフェスティバルの真っ最中なんですよね、北川さん。そうなんです。デンマークの街並みが再現された花の大温室フローラルプレイスではアーリーサマーフラワーショーを開催しています。デンパークでしか見られないエキウムという花もご覧いただけます。そして綺麗なお花以外にも楽しいことがあるんですよ。デンパークフラワーフェスティバルでは他にもミッフィーに出会えるミッフィー広場や大迫力の作品と一緒に写真が撮れる視覚トリック 3D アート展を開催中。ゴールデンウィーク期間はこの他にもステージイベントが盛りだくさんです。またミッフィー型のクッキーやパンの手作り体験も開催していますので家族でも楽しめます。そういえばデンパークのオリジナルキャラクターのクンクンの姿が見当たりませんが、こちらからは以上です。くんくんに会いたかったですね。あれ、くんくん、もしかして今日わざわざ来てくれたの？ひらーた嬉しい。くんくん今日はありがとう。ん？なになに？いやー嬉しい。以上ニュースリカコでした。左耳の後ろ褒められたのはくんくんが初めてだよ。さあ、桜のツイッター写真来てますでしょうか？来ましたね、うん、今日紹介いただいた馬込塾からあげるもの、ね、桜が満開ですということで、明日桜祭りと全国還暦マラソンが開催されているので、京次さん、京次さん、いやいや京次さん、明日ちょっと忙しいんですよ急なことで、あ、東海市、私東海市の実家、月島町ですよ、新道祭に住んでますよって、そこまで呼んでもいいの京都、あ、私の実家ですよ、京都、
和風な雰囲気にあっていて、とても綺麗でした。嬉しいね、桜はね、なんかね。三重県四日市市の千本桜、これも綺麗ですね。見事ですね。ありがとうございます。さあ来週も番組のリアルタイムなつぶやきを募集します。必ずハッシュタグラッキー CTV をつけてくださいね。はい、そして4月からメッセージアプリ LINE の番組アカウントによる情報提供を始めました。アプリを立ち上げましてラッキー CTV で ID 検索してください。友達登録していただきますと番組の情報をリアルタイムでお伝え、番組の情報をお伝えしますので、はい、番組放送前に予告通知をしてくれるので見逃さないんですよ。便利なんですよね。はい、そしてあの今日も、ね、お越しいただいていますが、番組観覧も同時に募集しています。はがきか番組ホームページからご応募ください。お待ちしています。さあどうでしたか木村さん、1時間お付き合いいただきました。もう非常に楽しく観覧させていただきます。観覧のつもりで来てます。中田さんもね、また来てる。楽しかった。また来てください。はい、この後はアンパンマンミュージアムから。さあそれでは今の外の様子をご覧いただきましょう。綺麗ですね。朝から本当にお天気です。で週末もいいお天気で、日曜日は気温20度ぐらいまで上がりそうですね。そうですか。はい、山間部では雨に注意してください。さて名古屋アンパンマン子どもミュージアム&パーク、見どころは今日は何だろうな。後藤さん。はい、こんにちは。アンパンマンミュージアム、今日もたくさんのお友達が集まってくれています。はい、ジャムおじさんのパン工場では今ここに来てくれています。この3メートルもある大きなダダンダン2号がなんとパンになっちゃいました。はい、中にはチョコレートクリームが入っててとても美味しいんだよね、バイキンマン。はい、このダダンダン2号も登場する3周年ショー、3周年のショーもとっても盛り上がってます。皆さんぜひ遊びに来てください。みんな手を振ってください。後藤さん、どうもありがとう。皆さんも素敵な週末をお過ごしください。さあ最後は一緒にラッキー